世界遺産西表島ユイのサーフィン日記ダッチャ。正面。台風に6号のエナジーが西表島にも到達したダッチャ。巨大な大自然のエナジーを感じ心が高鳴るダッチャ。奥のグーフィー見て、もう飛びそう上が。うわ、正面やばいわ。サーフィンライフに感謝ダッチャ。プールの方も変えてない。うわ、続くダッチャ。うわ、プール見て、プール。